そうだね、まあ削ろう会自体は本当にすごい歴史のある大会で、何回やってるんだ、40回ぐらいやってるんだから。そんなやってるんそうそう。一時は年2回開催してたりもしてるはずなんだけど、まあ本当にカンナの薄削りの大会なんだよね。で一応まあその厚みをまあどれだけの薄さが出るかっていうのを一応競うっていう形にはなってて、そうただ本当の元はやっぱり交流の場であり技術のみんなの研鑽の場で始まったっていうのは聞いてて、そうやっぱりねその一番大事なのって薄く削れることよりもやっぱり美しく削れることがやっぱり大事だっていうのはやっぱりすごく言ってらっしゃる方も多い大会にもなってて、やっぱりもちろんねその薄さが出ることで順位は決まってるんだけども、そういうやっぱり大工として道具を使ってやっぱりいい仕事をするっていうところの、まあ、その情報交換も含め、みんなでグループチーム作って練習会やってたりするの。そうでまあそのこれはまあちらっと聞いた話なんだけど、やっぱりそうやって仲良くなっていくとその現場で一人で家って建てれるわけじゃないから、やっぱり人手が足らない時にやっぱり協力し合ってみんなでっていうのも各々の会社は別であってもなんかそういう協力ができたりとか、まあ、そういうのができるっていう意味もすごくあったっていうのも聞いてたりもするから、そういうねちょっと交流の場っていうところもかなり強い意味合いを持ってる大会で、まあ、そういうのもあってねやっぱりそこで恩恵を受けた方々とか有志の方々がずっとやっぱり引き継いでそう今に至るっていう形で、まあ、行われている大会なんだよね。でやっぱりまあねその薄削りって本当にもう3ミクロンとか、まあ言うなればもう本当に薄さの限界を攻めるような大会になってるから。3ミクロンって1ミリの何分？1ミクロンが1000分の1ミリだから、1000分の3ミリですね。1000分の3ミリだからね皆さんも定規1回見てほしいけど1ミリのこのところを1000分割分の3だからもう2回折っても新聞紙透けるぐらい薄いんじゃないかな。それぐらいの薄さで、まあ、削ってたりするような大会で、やはりまあ究極の薄さを出そうと思った時に研ぎはもちろんなんだけど、もうここがねすごいんだけど、そのカンナって木の台に刃が刺さってるわけだけど、木の台の調整レベルもそのレベルになってないといけないんだよね。要するに究極の精度の木の台から3ミクロンだけ刃を出すから、ちょっとでも木の台が歪んでたらダメで、だからやっぱりね大会が荒れる時は、雨が降った時なの。なるほどもう狂うんです、ね、そう台が狂うの。だからもうまともにうまくその調整ができないというか、そういうところでやっぱりものすごくその外的要因もあったりするようなところが、それだけの世界観でやってるともう湿気とか温度とかそういうのでの誤差でだいぶずれてしまう。いやすごいよ、もう要素がそんなにあるんだって思うぐらいいろんな要素がやっぱりあったりするし、で最終的にじゃあ究極のカンナですって言われて引かしてって言って引こうと思っても3ミクロンとかのレベルは引けない絶対に。その人の持ち方とか押さえ方とか癖で出してるんだと思う。そういうことです。そうだから10ミクロンぐらいだったら借りても多分出せる、そう10ミクロン以上の刃が出てるやつは、でもまあ5ミクロン切ってくると多分もうかからないと思う。その木材に刃をキュッとかけてそこから引こうと思った時にそこに引っ掛けるのがもうそもそも無理かもしれない。そこの出てるその刃の出てる量もその人のその力の加え方に合わせて出してるっていう可能性があるよね。ちょっと押し付けてだからしてあるのが押し出してるってことかもしれないし、もうそこら辺はね正直なところ弾けないから分かんないのよ。ただ結果論弾けない、そうでも上手い人同士だと人が変わっても弾いてたりはするから間違いなく圧倒的なその弾くという技術が最後には乗っかってくるっていうのはすごい感じるよね。どれぐらいの規模なんですか？どれぐらいだろう。いやでもかなりの人数いるよ。競技に参加される方だとどれぐらいいらっしゃるんですか？なんか毎回規模とかってそうちょっと違ったり場所によって本当に北海道から本当に九州沖縄ぐらいから来てる人たちはいると思うから、
そうだからその都合がいいというか行きやすいところになればなるほど、はい、やっぱり人がすごい増えるし、逆にまあね、端になればなるほどちょっと行きにくい人たちが出てくるんだとは思うから、はい、そういう意味ではちょっと人数は減ったりはするのかなとは思うんだけど、そうでも北海道の大会とかもあって行ったしね、はい、100人ぐらいは参加されるんですか？いや、いるんじゃなないかな。結構大きい大会になるし、来場者もすごい人数なんだよ。毎回なんか大会のね、そのページとかでなんかどれぐらいの人数来ましたよみたいなのは、はい、載ってたりすることあると思うから、その大会ページかそこに大体ね、やっぱり大きなイベントになればなるほど、商工会議所さんとか、市長さんとか、はい、なんかそういうのもみんなで一緒にやりましょうっていう形になるケースが多いから、そういうところでやっぱりメディアとかも入りやすくて、そうするとやっぱりそういうところで何人ぐらい来ましたみたいなのを発信もするっていうので、そういうので拾ってもらえたりすると思うんだけど、結構な人数だね。そうだからそういう意味ではね、みんなで盛り上がってみんなで盛り上げてきてね、本当にすごい大会で、そこのね一部にちょっと参加させていただいてるっていうのは、僕らももう何年だろう、十何年ずっと。藤原さん主に参加されてどんなことをされてるんですか？そう、僕は、うちで築山義高刃物店で販売している、天然砥石を、採掘加工としてくれてる天然砥石直っていう、越後っていうものがいるんだけども、彼と、言うなればビジネスパートナーなんだけど、彼が、削りできるのよ。はい、そう意外に包丁の方だと知らない人も多いかもしれないんだけど、実は彼がすごくその天然砥石の販売において信頼度が高い最も大きな理由が、彼が削りができる。薄削りの大会出てるんだよね。もともとあれなんですか、大工さんとかをやられてたんですか？大工ではないんだけど、ただそういう大工道具を使うお仕事はしてたりはしてて、その中でやっぱり自分が作った現象とか自分が作った天然砥石で1位になるっていうのをちょっと一時やっぱりね、夢を追い求めて一生懸命やってて、そうで何がポイントかって言ったら、その切れるようにできるカンナかどうかと、切れるようにできる天然砥石か人造砥石かっていうのもやっぱりある程度も自分で全部検査できるんだよね。そうだからうちのね、築山義高刃物店で売ってる、天然砥石もそうなんだけど、とにかく研ぐ、で研いで結果どうなのかっていうのをやっぱり理解してるっていうところが、僕らのやっぱり最大の強みなのかなと思ってて、そういうのをベースに、実は天然砥石のナオの名前で実は削ろう会さんでは販売をしてるんだよね。で中はやっぱり基本的な天然砥石と検証っていうのがメインで、販売をずっとやってきてて、その研ぎ試しができるっていうのが最大の大きいポイントかな。毎回何種類ぐらい最低でも持っていかれるんですか？天然はだいたい100本は超える。お、すごい。そうそれぐらいは必ず持ってってるかな。好きな人にはもう天国ですね。そういろいろ試せて、うちで売ってる天然砥石ってやっぱりすごくストライクゾーンが広いものをやっぱり選ぶように心がけてるから、なんかこういう時のもうピンポイントの砥石みたいなちょっとピーキーなものはやっぱり外すんだよね。その比較的癖のない、万人受けしやすい、誰が使ってもある程度使いやすいなっていう感じで、もちろんね、硬さによる使いにくさ、使いやすさはあるんだけども、その極端にやっぱり癖があるものっていうのはやっぱり弾く、でやっぱり例えばもう元から癖がもうバンバン出そうな、例えばカラスとか、そういう模様が出てるものとかは特にやっぱり自分の中では注意をしてて、だからそこを研ぎ試しせずにそのまま出してしまった時には、ある意味お客様にとってはリスクが非常に高いものになってしまうから、そういったところも含めやっぱりうちでは、ネットではかなり気を使って、販売はするんだけど、ただそのものとして質として非常にいいんだけども、見た目が悪いとか、ちょっとやっぱり若干癖があるとか、自分としてはちょっとこれ研ぎにくいよなって思ってても、実際削ろうかにその場で研いでると、これそんなにいいって思われる人もいるんだなっていうぐらい、やっぱり好みって本当に違うんだよね。そうだからそういう意味でやっぱり自分で
試して自分のカンナであり刃物であったりとか、そういったものにやっぱり合うっていうものを探したい方はもうぜひ結論会まで来てくださいってよく言うね。そうよくね電話でもやっぱり天然砥石のお問い合わせをいただくんだけども、やっぱり一番本当にいいのは実際やっぱり触ってトイレ試すっていうのが本当によくて、ただねやっぱりその最初の入門の時にやっぱりそこの選ぶトイレ見てもよく分かんない、何が良くて何が悪いのかやっぱりある程度買ってみないと分からないっていう怖さを持ってる方は、極論ねうちで買っていただくっていうのも一つの手なのかなと思うんだけども、やっぱりある程度自分の好みであったりとかどういうことをしたいとかっていうのが決まってきてる方は、実際研ぎ試しして買うっていうのができるっていう意味では削るが非常にいい場なんじゃないかなと思うね。藤原さん以外にもその砥石を販売されてる店舗さんも来られるんですか？そうだね、何店舗かあったり、それこそ人造砥石でいうとなにわさんとか、この前だったら NSA 工業さん、ダイヤモンド砥石のところであったりとか、そうたまに松永さんもキング持ってきてやってたりとか、そういう形でやってらっしゃったりするメーカーさんもあったりするし、天然もね他のメーカーさん、持ってらっしゃる方々も出してたりもするから、うち以外のものも含めでぜひうちはもう超ウェルカムなんだけど、アホみたいに高い砥石とか持ってきてるから、若い子たちには特に研がせる、買えないでしょだからこんな時に研がなくていつ研ぐのっつってよくね研ぎ試しさせてあげたりするんだけど、本当遠慮せずガンガン研いで、そういう時を良くも悪くも利用して、たくさん買うって難しいじゃない、なかなか。そういう中で自分の好みってこういう感じとか、こういう名前の山のやつは自分好きだなとか、その中でもこれ気に入ったなとか、そういうのをちょっと目星をつけるヒントにするっていうのもすごくいいと思うし、それは別にうちだけじゃなく他のね砥石と比べてもらった時に、自分は柔らかめのやつの方がやっぱ好きなんだなとか、そういうのも含めね、やっぱり勉強をしていただくことができる場でもあったりとかするかなと思うね。で好きな方はうちに来て僕とずっと話してるって方もずっと質問しながらいる方もやっぱりいらっしゃるしね。そう刃物とかも売ってたりするんですか？刃物包丁売ってるところもゼロではないと思う。そうなんですね。そうだから、基本ねやっぱり大工さんであったりとかの方々が、来てることがほとんどだから、そういうノコギリであったりとかね、そういう別大工道具に該当するものが、売られてるものが多いけども、ただ今の話お店さんによっては、ね、包丁売ってたりとかするところもあったりもするから、でもなんか体育館みたいな大きいところで競技もやりながらその物販もしてるっていうような感じなんです。大体体育館だね。朝何時ぐらいからやること？ 9 時とか9時ぐらいだと思うね。夕方ぐらい。そう16時とかに終わるかな。意外にだから大工さんスケジュールで結構動いてるから、早めに始まって夕方もう、暗くなる前に終わりますみたいな、そんな感じかな。で1日目が、その予選で2日目の、1日目2日目の午前中が予選かな。で、予選のそのなんか決まった時間までに、その厚みを全部計測して、でそこで順位が決まってて。でトップ3が決勝みたいな。トップ3でしか競わないですね、その最終は。でその予選までは自分で木材を持ち込みなの。そうでも決勝だけはその大会本部が持ってきた木材で3人が競う。そう結構狭きもんですね、3人で絞られるっていうのは。いやめちゃくちゃ難しいよ。だからもうほとんどね、だからトップ10ぐらいはもう本当に僅差に次ぐ僅差だよね。結構やっぱトップに行かれる方ってもう決まってたりするもんなんですか？連覇とかされたりとか。いやでもそうだね、やっぱりすごい人たちは大体もう常連だよね。あまりにもすごい人すぎる人はレジェンド入りでも大会に出れないけど来てるんじゃないかな。殿堂入りみたいな。そうそんな感じに近い感じになってる方もいらっしゃると思うね。でもなんかすごいいい場所ですね。そのみんなが楽しみながらこう競い合って
ちゃんと数値で出るんで。そうだからもう本当にね、やり始めた最初の頃とかは、もう夜中の2時3時まで大工さんたちとずっと刃物の話してたもん。もうおっさんになってもう体力がないからもう無理になっちゃったけど、あの時はすごかったね。もうね、好きな人たちはビールとかお酒片手にずっと押して研ぐのか引いて研ぐのかとか、ね、どういう形を作ると切れるのかとか、それがまた僕らからすれば砥石サイドからこういう感じで作ってるとか、こういう特性があってとか、なんかそういうのからやっぱりみんなで議論をするとかっていうのはすごいやってて、そこから得た知識っていうのはものすごい自分の中では大きかったから、自分の研ぎをやっぱり本とかに載せるっていう中で影響を受けたものはすごいあるよね。そもそも糸裏っていう表現は多分カンナとかから来てると思うんだよね。包丁業界になかった言葉なんじゃないかな。だからね、そういうのを自分でやっぱりそういうところで学ばせてもらったりして出したりとか、あとは裏の押し方もやっぱり縦と方向に研ぐっていうのもあれカンナから来てるんだよね。そうなんですね。だから通常包丁の場合横にして研ぐ、多いと思うんだけど、それをやっぱり縦でなぜ研ぐのかっていった時のやっぱり精度の出し方であったりとか、やっぱりそうやっていろんな話を聞かせていただいた時のやっぱり砥石に対する考え方、横にした時にやっぱりね、何ストロークもしたらもうへこんでて、切っ先付近に行ったらもう裏悪いじゃんみたいな話になるんだよね。そこら辺もやっぱり話しながらすっごい、そう勉強させてもらったりとか。でも越後と大会に行くまでに2人で車で行くんだよ。砥石積んでいかなきゃいけないから、もうその間ずっと刃物の話もうあれほど濃密な時間はなかったよね。もうトンネル 見ながらさ、これ裏すきの形だよねとか言いながらさ知らない人の気持ち悪いそうこれトンネルこれ確実に裏すきじゃんとか言って、そうこれを斜めにどんどん先に行って浅くなっていくからさみたいな、トンネル見ながらそういう話してたりとかね。そうもうめちゃくちゃもうそういう意味ではやっぱりものすごく僕は削ろう会という大会に感謝をしてるし、すごい勉強させてもらってたし、何がね貢献できるかっていうのは難しいんだけども、やっぱり少なからずやっぱり大会のねに出させてもらって出展者側としてだけども、やっぱりお客様が来てもらえるようなものづくりをして、少なからず人をやっぱりね来てもらうっていうのにはなんとかね貢献できたらなと思ってずっとやってるんだけどね。もうどれぐらい参加されてるんですか、藤原さん。もう十何年、13年とかぐらいやってるんじゃないかな。それこそ検証がない時に越後と思い出せないんだけど、なぜか2人で出ようっていう話があって、2人で本当に出たのが最初のスタートだった。基本年に1回のこと今は年1回でも今年だけなぜか年2回だったんだよね。そうで11月の21、22に千葉で2回目の大会があるからぜひ。でも千葉だったらちょうど真ん中っていうか。そうだね、うちからすると遠いんだけどね。もうね、本当年取ってきたからなんだとは思うんだけど、高速でもう6時間、8時間がもう辛くて。どれぐらいかかりますか、千葉までって。6時間ぐらいかな、今回は。だからね、3ヶ月、4ヶ月ぐらいに1回に行く、愛媛と変わらないぐらいだから、だから本当に蔵王も行ったし、小倉も行ったし、だから十何時間走ったとか。すごい。そう。長旅ですね。で次はその11月に千葉に行けばお会いできて、研ぎの飯もたくさんできる。そうなんでぜひね、その刃物を持ってきていただくっていうのがすごく大事で、そうでね、これは自分が経験してるからもうまさになんだけども、とにかくクールに来てほしいクールに来てほしい。はい、そう、熱くなっちゃ絶対ダメ。もう今日は絶対天然砥石を買うんだとか、その決めてきちゃダメ。そう、もうなんか興奮して来てしまうともう絶対にダメ。以前の動画でもおっしゃってましたもんね。そっか。買うと決めて買いに行かないことが大事だ。そう、もう本当に大事
なんか家帰ってトイレあれなんか違うかもって思う経験を何回自分もしたか、はい、そうやっぱり冷静にね、はい、そう本当に見極めるのが大事、あとねこれは本当に申し訳ないんだけどもやっぱり研ぎ場は作ってあるんだけどその上からかける水はきれいな水は用意してるんだけど、はい、下からすくっちゃうといろんな粉が混ざってる可能性があるから、そこはねやっぱりちょっと気をつけて研ぎだめしてもらうといいね、はい、どうしてもね水が流れてくるようなところじゃなくてコンテナボックスの中に水溜めて研ぎだめしてもらうから、そこら辺も非常に注意してもらった方がいいし、あともう一つ荷物が重くないんであれば面直し砥石の自分の愛用品を持ってきて面直した方がいいかもしれない。新しいとだってつく傷深いもん。確かにそこら辺でやっぱり思ったのとちょっと違うなって思う可能性もあるからね、そうできる限り自分の中でいつもに近いようなちょっと努力を少しやってもらう、だからやっぱりそういうのもね削ろう会行くようになってから自分ですごい思ったのがやっぱり天然砥石を選ぶとかなんかどっかに行くって言った時に自分の基準になる刃物っていうのを作るようにした。自分の場合は切り出しだったけどね、はい、そうこの切り出しで研いだ時にどういう色艶になるのかとかどういう研ぎ心地なのかとかそういうのを全部もう一個に集中させるっていう、それでやっぱりもういろんなところに持って行ってチェックするっていう風に変えたりしたから、そこら辺もね、はい、自分の基準を今からまだ間に合うから自分の基準作ってなんかこの切り出しでずっとちょっとやってみようとかこのね包丁で研いでどうなのかとかっていうのをね試そうとかっていうのをなんかやって、まあそれを持ってくるっていうのはすごくいいかもしれない。すごいなんか勉強にもなるし楽しそうな回ですね。なんかもし大丈夫であればぜひ取材させていただきたいですけどね。面白いと思うしね、はい、やっぱりねうちだけじゃなく他のところもやっぱりあったりもするからね、そういうところでねやっぱりね職人さんと触れ合える場でもあるから、そうなんか他のカンナ作ってる鍛冶屋さんたちも当然いらっしゃるし、はい、ね、その思うところっていうかなんか疑問があって、まあ、分かることがあったら多分ね教えてくれると思うから、ね、そういうのもやっぱりね興味持ってね行かれるとすごくいいんじゃないかなと思う。いや楽しそうですね。興味のある方はぜひ11月の21日と22、はい、土曜日と日曜日ってことですか。そうだね、はい、この2日間、はい、ちなみに、はい、あんまり言いにくいんだけど、はい、11月本当に天然砥石買いたいですって本気で思ってるんだったら、はい、11月21日の午前中オープンと同時に来るのがベスト同じものがないからね。そうですね。そうだから、ね、売り切ったらおしまいっていう感じですね。でやっぱり目が超えてきてる方々はやっぱりもうある程度分かってて狙ってくる方々がやっぱりもう出てきてるから、そうするともう一発目にすぐに売れちゃうみたいなこともやっぱりあったり、もうあれですね、地元のスーパーのセールを知り尽くしてるおばちゃんみたいなもう並んでてもそう開店と同時にも一応ね少なからず、まあ、2日目用の砥石もちょっとは残さないとねっていう話はしてるから、はい、まあ、そういう対策じゃないけどね、はい、みんながやっぱりがっかりしないような工夫はするようにはちょっと心がけようとは言ってるんだけどね、はい、同じものがないっていうのが最大の天然砥石の欠点だから、まあ、そういう意味では何時間いようが別にね誰も怒らないんで早く来て長くいるっていうのも一つかもしれないので、はい、ぜひということで、買いたい人は並んでてください誰よりも早くそれがおすすめでございます。イベントでお待ちしておりますということなので、はいはい、楽しみに待っております。ではありがとうございます。